熊本駅着きました。ちょっとホテルにチェックインしたんですけど、明日の朝ごはん買いに一旦駅中のコンビニで食料を調達したいと思います。嬉しい、初めての熊本。ファミリーマートに馬刺しが売ってます。すごっ。入れる買っちゃった。ルは一人用で、まあ、ユニットですね、仕方ない。ユニットの一泊一万7000円、高すぎ高すぎ。このもとマラソンコンビニで明日の朝ごはんを買っときました。多分お腹減ったからこれ一個食べて、で食べて、風邪薬とむくみ取りの薬を飲んで寝ようかなと思うんですけども。お疲れ様です。ちょっと今日は朝からホテルにある天然温泉に入ってきて、ちょっとリフレッシュしてきたので、今から準備して実践に向かいたいと思います。おお本当にパチンコあります、これ。田舎すぎる。え、なんかばあちゃん家みたい。すごっ。に入ったけど、めっちゃ適当なお店にダフチと入りました。そうでもね、美味しそうよね。馬刺しとなんか鶏系食べたいな。なんか刺し串系。一旦ビール、ビールビールで、食べ物は馬刺し食べたい。馬刺し盛りか熊本丸ごろ一品盛り。え、4、5人前はやばいな、さすがに。やばい。それは無理やな。馬刺し3点盛り。うん。と、ユッケ。え、手紙とか好きなの？うん、好き。あ、じゃあ、それでいい。お疲れ様です。お疲れ様です。いただきます。どうしてこれってこれまですか？えぐいけど。えぐい。黄身割るって言った？うん、割ってタレ、この黄身がさ、美味しいさ、黄身つまみ。えぐい。え、赤牛だってさ、熊本の牛じゃない赤牛だって。やばい、待って、弾力やばい、この。いただきます。つかん。卵がつかん。アプリカンパチの塩なんとか。絶対無駄。2時間で何杯飲めるかな。ご飯いけるな、2時間で。馬刺しに熊本ついてくることある、マジ。絶対さ、観光客がどうやってつけといたらいいやろみたいな。熊本つけとけばいいやろみたいな。熊本おることある。ちょっとやばすぎ。だって可愛い。しかもさ、なんかさ、このさ、クリスタルのさ、四角いやつがついてもいいかついやば。ありがとう、くもん。え、私さ、くまもんさ、今までさ、好きになったことなかったんけどさ、くまもんと来たらさ、至るところにさ、くまもんいてさ、マジちょっと好きになっちゃった、くまもんのこと。あれね、売ってる、コンビニに売ってるライターとかもくまもんやな。くまもんとじゃあの、コラボ。え、かわいい。ね、中落ちカルビ美味しそう。これか。これってさ、馬何の形？馬や、馬の、部分見てたら、やっぱ馬刺し食べないと思う。馬刺し、馬肉ユッケ、馬刺し。3杯目、完璧です。次4杯目。これは私は5杯目です。じゃあ6杯目だ。ラフちゃんより1杯多いもん。乾杯。はい。酔ってきた。
寄ってるわ。確信した。ダフさんと飲みに来てるんですけれども、待て、自撮り号、気まずい、気まずい。ごつ。イエイ。飲んで、飲みに来てるんですけれども、私は6、ウーロンハイを6杯と、ダフチさんは、ビールを5杯。今だかつてビールを5杯飲む女性に出会ったことは私はないです。バイバイ。どこでもいいの？なんか、あ、ここだって思うとこ一回決めて。はい、いいよ、決めた。え？はい。いい性能で、メニュー。ラピス。トイレしたい。え、マジわかるよ。え、行ってみて。初めてましてのスナック熊。一元さんとトイレじゃない？あ、いける？すいません。はい、ケンちゃん。二人。いいですか？はい、いけんだ。3軒目なんですけど、2軒目は動画も全然撮れなくて、めっちゃ飲んだから酔ってます。酔ってまーす。ピースして。はい、ぬなおちゃん。これもう何回目かわかんないですけど、もう、血の飲めて、もう訳わかんない。クラブじゃないね。バーに来てます。もう、変な感じになってるんで、もうどこか分かってはないです。はい、もうどこか分かってはない。乾杯、乾杯。ドトロでずっと一緒ビール飲んでますので、ドトロでビール飲むとなんか見たことがない、人生で出会ったことがないから、ドトロでビール私も人生で出会ったことないし、出会いたくはない、それをもう。ゲームだ。な、11、2杯目だよ。乾杯。私はワイン。乾杯。乾杯。これ怒ってね。携帯忘れちゃった。もう酔って帰ります。本当に今飲みすぎたので。バイバーイ。やっぱりした。元カノ言ってたよ。え？熊本ありがとう。自分家にポカリを買いに行きます。あの、めっちゃ気持ち悪くてポカリ買いに来たのにポカリなかった。気まずずっとずっと動けない、動けません。